はいどうも皆さんこんばんは。今日はですね、何やらエルゾット97から新しいものが出てるみたいなんですけど、何が出てるんですか？ EAT ですね。ドッグ、犬ですね。キャッチ、こちらです。フォー、どうぞ。こちらがですね、なんとですね、なんと機械式のフリコックってやれるものを採用してましてね。フォー、なぜ今の時代に機械式を感じてみてください。今だと電子制御系のもので触ったら出るとかじゃないですか。結構人によっては嫌だなって人いるじゃないですか。それに関してはここのトリガーのフィーリングがマイクロスイッチにはカチって感じのフィーリングになってるんですよ。ほうほう。なんでガス風呂とかに近いようなフィーリングで打てるっていうのがまず特徴としてはあります。でグリップがめちゃくちゃ立ってる。電動だとほぼほぼないようなグリップ角度っていうのがまず特徴。なんでこれなの？結構グリップが浅いと手首が疲れやすいんです。それの手首への負担を軽減するっていうのも特徴としてはあります。なんでこれできるの？こちらの銃に関してはエアソフト97の方でプロデュースさせていただいた新設計の銃に。バレーの DMT とは違うんですか？そうです、そうなんです。違います。あれもなんか監修してるじゃないですか。あれも監修してるんですけど、どう違うんですか？監修具合は、ま、特徴が先ほど言った通りメカボックス、まあ、あとレシーバー、ストック、あとここの部分とかも全てで今入る 3D。 そうです。こういった形でメカボックスの特徴がまず分割メカボになってるというのも特徴です。ほうほう。これですごいメンテナンス性がいいんですよね。格段に上がります。ギアクラッシュしちゃいました。ピストンクラッシュしちゃいました。うわ、メカボックス開けるのだるいな。こっちに抜けば終わりです。中のピストン変えちゃえば終わりです。こっちのギアもダメージとかもありますけど、もうパッと見てパッと変えられる。そうです、パッと見てパッと変えられます。確かにクリック感が電子制御とは違う感じで。でもこれやっていいですか？以上。ほう、電子制御並みにすごい機械とは思えないね。そうですね、機械だったらなんかちょっとラグがあるけど結構打ちやすいと思います。なんでここまで打てるよって感覚とかがしっかりあるんで、電子制御とかでもフィーリングが苦手な人とかでも合いやすいかなと思いますね。もう一つ特徴としてはストックの部分、ここのボタンを押してもらえるとデレレレデレ、後ろにの部分の蓋が開くのでアクセスがすごい楽っていうのも特徴としてはあります。これどんくらい大きさ入るんですか？大体一般的なもので貼れば入りますね。かなり大容量のセパレートとかも入ります、ね。この六角外していただいて、ここ20ミリになってるんですよ。でスコーンとやるとミニサイズが入るようになります。あ、これ容量もアップする。そうなんです、この部分も20ミリになってる、20ミリレールになってるので、ここですね、銀色の部分なのでここを上下します。好みで高さが変えられる。これを低くして、あ、このパララックスの光でも、サイドパララックス低くするっていうのもできます、こんな感じで、こんな感じです。配線が切れるような心配はコードが痛みそうだけど、そこの部分もこれはさせてもらうような感じ。今までメカのプリコッキングってなくはなかったんですよ。ちょっと電圧が変わったりとかセッティング変えたりしたらずれちゃってうまく作動しないっていうことがあったんですけど、これは調節できるようにしてる。機械式の合わせ込みが難しいっていう弱点を克服しました。自分の好きな位置でプリコック位置が変えられるっていうのも特徴としてはあります。電子制御じゃないですではない。電子制御が入ってないのに電子制御並みのスペックが入ってるっていうのが特徴としてはライタック入れてるんで、電子制御大好きマンなんですよ、はい。なんか電子制御でよくねと思うんですけど、それをなんでこれにする理由をちょっと見てください。何ですか？電子制御ですよ、はい、みんな電子制御、電子制御じゃないですか。そう、電子制御じゃなくて M 字だよ。いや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 、なんでフィーリング、お、フィーリング、トリガーフィーリング最高じゃないですか。フィーリング、はい、じゃあまず電子制御との差別か、フィーリング、フィーリングが一つ。電子じゃないんで構造がシンプルっていうのと、あと部品点数が減らせるんで安くなります。あ、はい、コスパも良くなって性能は電子制御並みと全然いい。そうですね、あ、じゃあ電子制御使わなくていいじゃんってなっちゃうよ。そうですね、ってなっちゃうよ。ただ電子制御の方がなんとかあるじゃないですか。リオさんも電子制御好きで、もちろん電子制御のカスタムもできます。おちょっとスポーツ系な銃を作りたいって人向けの銃のものもできたみたいな形になります。でも、もうこのままでも全然上等です。上等です。カスタムベースにもなるし、カスタムを使ってなくても全然そのまま使えるっていうのを特徴としてなんなら見て思います。これが完璧じゃねって完璧思いました。うちのカスタムの、 あのノウハウをフィードバックして、私でもあの命中精度をかなり高く、はい、とりあえずこれを買ってやればいいでしょう。とりあえず買ってフィールド行ってみてください。これすごいと分かる。これ使わないとちょっと保証できない。これはやっぱ実際に使ってみないといいとは言えない、はい、じゃあ行こうか。
きましょう。レッツゴー。これもう本当に箱出しなんですよね。箱出しです。何もしてないですよね。何もしてないです。動画用にしてないですよね。いいですね。オッケー。さあ、ご協力お願いします。ご準備いかがでしょうか。CAT。 うわ、まあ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 、はい、赤川4、黄色が1です。現在は引き続き赤川4、黄色が1です。イエーイ、影が見える。あははは、後ろでいるな。ナイス。はい、お酒ください。めっちゃ鍛えられる、これ。じゃあ動画撮ってたんですよね。動画を撮ってもらったら分かるんですけど、はい、当たるわ。当たりますよね。当たるわ。これが箱出しなんでしょ。はい、そうです。もう何ですか、カスタムや廃業しますよ。あ、そこまでは冗談ですけど、全然箱出しで、なんかもう使えるじゃん。まだまだ機械式でメンテナンスも楽で、故障しにくいんですか、要は。そうですね、一応電子制御系に比べて構造が単純にはなってるので、故障のリスクがかなり低くなってるかと思います。いつもタイタン使ってるけどね、それと近いような感じで持ってる。パーンってパーンって。そうです、ね、あれ今の当たるっていう感じで当たったけど、でしかも軽減軽い。そうです、めっちゃ軽いです。手切れっぽかった、ね、これはやっぱりいいものです。今はこれだけ。そうです、一応プロトタイプはこちらになってるんですけど、一応レシーバーが肉抜きしてないバージョン、要はノーマルのレシーバーバージョン、ちょっと今予定ではありますので、1つ目に近いものがあります。なるほど。ちょっと肉抜き苦手だよとかいう人でも結構これは使い勝手いいかなと思います。ここまでね、技術をなんかやってるやつで一から作ってるんだよ。はい、絶対高いですよ。一応来年の春の販売予定で、一応価格帯はそうですね、まあ肉抜きしてるバージョンに関しては5万切れれば。5万を切る。頑張って頑張って。5万を切る。頑張って、はい、で肉抜きしてないバージョンに関しては4万切れればという形で。4万切る。はい、うそというふうにちょっとこちらで頑張らさせていただきたいので、楽しみにお待ちください。この間、はい、ちょっとDMT を箱出しでおすすめしたばっかなんですけど、はいはい、どうしてくれるんですか。 DMT って肉抜きレシーバーとかなかったじゃない。グリップの角度とかも違いますし、ストックとかも要は外見の違いとかも出てきてるので、まあ、住み分け的な感じになって、まあ、ちょっと腰のとこもやっぱり DMT の方が優れたりはするので、まあ、そこは好みで選んでいただければなという形にはなると思います。なるほど、はい、個人的な文句はない。はい、じゃあ今度これ使って大会優勝してきて。優勝じゃない。いやいやいや、やってきますわ。やってきてね。このデザイン、この切削のやつはジャハナさんがスケッチ描いて。ジャハナさんがスケッチ描いたんですか。そうです、はい。あれ人何でもできるよ。はい、そうですね。銃は生み出してきた。美少女になる以外のことは大体できます。はい、いや、なれます。なれますか。じゃあ新しい銃、はい、楽しみにしてますので、はい、よろしくお願いします。はい、イエイ。